では小児科の、説明をさせていただきたいと思っております。現在ですね、僕は3年前から、小児科の一般外来ですね、あと救急外来を、山本部長のもとで、使用させていただいております。それで、2年ほど前ですねから、小児科の救急外来の勉強のためのコースをですね、標準化して、全国ですね、で行な全国で、南は沖縄から北はまだ東京までですけども、行脚しております。で、岩本部長の方との家庭医とのですね、関わりについて、ちょっとこう、どのように思っているのかとかですね、今後どういうふうにしたらいいのかなっていうのをちょっと聞いてみましたので、皆さん、V の方をご覧ください。の先生と、仕事だったりとか、オフ会のプライベートの飲み会とかでも含めてですね、感じたこととか。私はもう、森先生には常々お話してますけど、家庭医というのは小児科の救世主と思っております。で、救急外来でもですね、非常に家庭の先生方にお世話になっておりますし、ありがとうございま国際す。小児診療の中でも、本当に助かっております。で、やはり、小児科医が少ない中ですね、小児科の一端を担っていただくということで、特に救急外来の一般診療ですね、それとか予防接種とか、そういったことに非常にサポートしていただいておりますので、これからもぜひともよろしくお願いしたいと思います。ありがとうございます。すいません、小児科から見て、期待することとか、こうなってほしいとか、こうして一緒に行けたらいいなってのは、もしあれば僕も知りたいので、ぜひ。小児科が少ない中ですね、本当にこう小児医療の一端を担ってくださるということで、非常に期待大ですけど、森先生中心にされている T&A ですね、この活動を広げていって、標準化された教育ということで、特に研修に対する教育というのは、ものすごくやはり我々小児科以上に家庭の先生方ずば抜けているかなと思いますので、特に1年目、2年目、研修に関する教育をですね、T&A を通してより積極的に推進していただければ非常にありがたく思っています。ぜひ、会社病院で、この家庭医の先生が小児科をやっていく中で、こういうふうにしていってほしいなとか、こういうふうに一緒にできたらいいなっていうのがあれば幸いそうですね。やっぱり、帰った病院に関しましては、やっぱり家庭の先生が中心となるということで、やっぱり予防医学ですね、予防接種とか乳児健診を中心とした予防接種、予防医学の充実を図っていただければありがたいかなと思っています。それとあとは、希望としては、障害者障害児のデイケアも併設されるということで、いわそうゆるですね。在宅で見ているような感じで、プラス子どもの障害を持っているお子さんに関するサポートもしていただければありがたいかなと思っています。ありがとうございます。皆さん、見ていただけたでしょうか。このようにですね、小児科の先生たちとも、実際に、勉強会に誘っていただいたりとか、その他ですね、実は、オフですね、オフ会の飲み会にも誘っていただいて、今後どうしたらもっとうまくいくかとかですね、話をさせていただいてます。比較的ですね、仲良く、やらせていただいてます。